個人的存在の彼方、ジュラルディン・カミンズ著、浅野和三郎訳並びに表釈。12、黒い星。空間には無数の黒い星が運行している。それらは遠き昔に燃焼し尽くした太陽の遺物であるが、しかし今もなお崩壊するまでに至らず、無限の空間を通じて寂しき旅を続けているのである。それらは肉眼はもとより、いかなる望遠鏡をもってしても到底見ることはできないが、しかし断じて仮説的の幻影でなく、また単なる残骸とも考えられない。なんとなれば、それらがある安定性を有し、ある創造の用務に服しつつあるからである。そしてそこには、人間の知らない一種の知覚を与えられたる存在物が、立派に生活を営みつつあるのである。これらの黒い星の居住者たちは、その環境の異常なのに準じて、その機能もまた極めて異常不可思議である。しかも彼らは、やはり類根中の一部であって、決して我らと全然別種のものではないのである。有限の理性は、無限の空間に散布されたる天体のあまりにも多く、あまりに偉大なるを見て驚き、かつ呆れ、それらの世界に個性を有する居住者が存在するなどとは到底考えないように思う。が、人間の想像力は、たとえそれが有限であっても、自分の昇るところを必ずしも高等無形の知人の夢とのみ見なさないであろう。少なくともそう考えることによりてのみ、人間の意義が初めて発生する。我々は断じて、ただ地上の同胞のみを伴侶として、永遠の旅を続くるのみでなく、実に目に見えざる我々の祖霊、また太陽系の他の諸天体の居住者たちとも立派な道連れなのである。彼らは物質的には、全然我々と別世界の住人である。しかし精神的には、全然我々と同一家族である。ああ、想像と直感。そうしたものが人間にあればこそ、我々は地上生活につきものの、一時的の苦痛や悲哀や、憤憤たる誤解や、相当やを排除し、圧倒しうるのである。見よ、自分たちの前途、自分たちの真上には、偉大崇高なる自由の世界が、自分たちの来着を、笑顔を持って差し招いているではないか。人間は断じて、五七十年の短日月に、限られたそんなケチくさい、そんな貧しい、そんな窮屈な、またそんな悩ましいものではない。人間を縛るものは、実にその厄介千万な肉体である。肉体があるばかりに、人間は親切にして高邁なるそれ、その他人間以上の無常の存在に背き、かくもせせこましい、割拠的生活に悩むのである。表釈。さすがのマイアスも、黒い星並びに、その居住者につきては、単なる概念しか伝え得ない。そして最後はただ英単的に、理性と直感との相違を指摘しているに過ぎない。霊界通信もここまで来ると、そろそろ C 下の両文内に歩み入る傾きがある。